かれこれオープニングになんか 4,5 回リテイク撮ってます。どうも金沢です。ついにね引きましたね、5章後編の1。前回はあれか、なんか角太郎友達なんだぜって言ったら、なんかハーツラブルの3人がすごい引いてたっていうところで終わってるんですけど、そんな今人に、さっきまで準備してたステージがもう完成してるんだぞ。おお、すごいな。あ、そっか、さっきまで準備してたんだよね、レオナたちがね。工事現場の監督みたいな。メディア関係者がいっぱい。あ、そうなんだ。その多さ。そこの君たち。はい。ここはもうすぐ VDC のリハーサルが始まるんだ。知ってるよ。知ってから来てんだよ、この間。関係者以外は立ち入り禁止だよ。さあ、帰った帰った。関係者だよ、この野郎。なんだこいつ。つけてないの、監督生は。なんかビルさんからもらったの入場パスのやつ。つけてないの、なんか見せろよ。これ目に入らねえのか、つって。帰った帰ったじゃねえよ。関係者だからいいんだ。そこのジャガイモと獣はうちの関係者よ。関係者パスを下げているでしょ。下げてんのかい。下げてんのに目不穴すぎんか、あいつ。AD かなんかか。あなたは、ビル・シェーンハイド。これは失礼しました。俺に謝れ。まず俺に謝れ、この野郎。監督生ももうちょっと主張した方がいいよ。なんか言いなさいよ。登場とはいいご分じゃない。マネージャー。いや、あ、ごめん、ビルさん、さっきのスタッフの処理できてないから、もうちょっと待っててもらっていい？いや、監督生もうちょっとなんか言いなさい。おい、俺に謝れよとか言えよ。なんだあいつ。なんで俺こんなキレてんの？ B 君？ B 君？え？お前ね。そのシャツの柄何？やっぱり、B 君だ。お前 B 君って呼ばれてんのか。ネージュ。なんだろうな、なんかさ、レオナの例があるからさ、今までビルさんとかビル様で呼ばれてたのが、多分今後 B 君って呼ばれるようになる。レオナも配信前まではもうレオナ様とか言われてたのに、おじたんって呼ばれた瞬間から、あいつおじたんになったからな。あ、でもまあ同じか。壊れるような輝きは消してあげる。お疲れ様。誰、テレビ局スタッフ A。 じゃあ C もいいのかな。しびれちゃったな。あ、本当。何、私たちは奇跡の国の報道番組のスタッフなんだけど。あ、そうなんだ。番組名とチャンネルと出る日付も教えてもらっていいですか。僕マネージャーなんですけど、夕方のニュースとして取り上げたいから、夕方の、はい、インタビューの時間をもらえないかな。そしたらお昼の時間のニュースにも取り上げてくれると嬉しいんですけど。もちろん。てかそれ今じゃないとダメ？ありがとう。今回ナイトレイブンカレッジは VDC 開催校に選ばれたこともあって、プレッシャーもあったと思うけど。そうなんだ。なんか、まあ、プレッシャーね。そんなことを一切感じさせない、うん、隙のないパフォーマンスだったね。まあ、プレッシャーは感じるか。そうか。力強い歌声、キレのあるダンス、もはや高校生レベルを超えている。ほら、話長いからビルさん寝ちゃったよ。ちゃんとインタビューしてもらっていいですか。ありがとう。厳しいレッスンを乗り越えてきたから、そう言ってもらえると嬉しいわ。みんなしごかれてたんで、寮の周り30周とかねしてたんですよ。そうだ、 VDC の生中継に向けて代表チームのリハーサル風景を10秒ほどの予告動画にしたものを間近めにアップしたいんだ。あと5秒、15秒の動画でもよろしいですか。ちょっとみんなの魅力を10秒に抑えられることが難しいと思うんで。学園長からはVDC をより盛り上げるためならと、この企画に許可を得ている。本当、金のことなら何でもするんだな、あいつ。少し映像を確認してもらえるかな。うん。俺が、あんたが、マネージャー、この動画はすぐに公開させてもらうよ。ちゃんと、半券マークつけてもらっていいですか。なんだよ、未経験者用車って。シワできちゃう、伸ばしときなさい、そこ。なんだ。ミラー、ミラー。教えてちょうだい。もうミラーに頼るな、もう。ろくでもないんだから、そのアプリ。やめなさい、あんた。はい。何を検索しますか？宇宙人っているんですかね？リズミック？
あ、そうだよ、リズミックじゃん。え、リズミック？ん？お、俺のやんの？照明、音響、準備 OK です。あ、はい、あ、こっち準備 OK じゃないです。ロイヤルソードアカデミーの皆さん、はい、どうぞ。あ、どうもありがとうございます。まして。僕はロイヤルソードアカデミーのネージュ・リュバンシュです。はい。さあ、みんな、ご挨拶は？あ、はじめまして、カナダ・カナと申します。以後、お見知りおきを。でいい？ちょっとオリジナルを加えてくるんだろうけど、なんかカラフルだね。なんか、なんか、わ、なんかリズムすごいハイボーだな。なんか鳥肌がすごい、ハイホーだな、本当にハイホーだわ、ハイホーだわ、あ、ちゃんとハイホーって言ってる、すごい、なんか、うわマジ？そっか、ヤッホーの方がいいか、ハイホーって家に帰る歌だもんね、あれ。なんか曲そのままだな。なんか大体ほら、ちょっとアレンジしてくるみたいなパターンが多かったけど、こんなまだな。そっか、歪んでないのか。え？めっちゃ簡単やね、君ら。なにキラキラやけど、みんな歌ってる。わー、すごいね、これ、わー、このリズミック楽しい曲を知ってるからなおさら。うーわ、マジ？あ、無邪気で可愛い姿を見ていると日頃のストレスが消えていく感じがするよ。本当か？だからこっちも楽しくなるみたいな。みんな聞いてくれてありがとう。大好きだよ。俺もちょろいな俺。え、ビル、ビル、これどうしたんだい？青い顔をして。具合でも？いえ、大丈夫よ。なんでもない。大丈夫ねえな、これ。うわ。うん？おお、びっくりした。なんで？それ見たよ。え？この間見た夢。監督生さん。はい。ぼーっとしてるけど。大丈夫？いや、聞いてよ。なんか夢がさ、夢見たのよ。今日君が朝起こしに来てくれた前に夢見たんだけど、なんか今ノイズ入ってな、フラッシュバックしてさ、病院行った方がいいかな。なんだ？腹が減りすぎたのか？おめえじゃねえんだよ。お前じゃないんだからいや、同じこと言うなよお前。でも確かに腹は減ったな。あ、本当。本番前に何か食べに行くか。あ、食った方がいいよ、やっぱ。食いすぎは良くないけど食った方がいいよ。うん。なんだい。え、そんなご飯食いに行くのダメ？そんな怒る？え、そん、あんま見たことない顔して怒るじゃん。そんなご飯食いに行くのダメだったの？あいつ。え？どの誰？まあ、多分ビールのことを見てるんでしょうけど。ご飯食べていいの？じゃあご飯は食べるよ。ミラミラ、教えてちょうだい。もういいって。いいって、もうそのアプリやめなさいよ。悪徳商法だからね。はい、何を検索しますか？
ダークマターの挟み上げ。あら？量子乱数ジェネレーター量子乱数ジェネレーターと出してくれんのかな。美しいメンション数第1位アカウントについてのウェブ検索結果は、はい、メージュ・リュバンシェです。ネージュ、なんでネージュ美しい、あれ可愛いでしょ、どっちかっていうと。美しいな。携帯か、ああ鏡割ったわ。ミラって名前、そっから撮ってんのか、あれ鏡なんだ。そっか、そうだよね、ビルさんにとっての鏡だ。なんで君は廊下で何してんの。あと割った携帯どうしたの。あとおい、どうしたんだよ。いや、わかんない、どうして、急に言われてもわかんない。何してんの俺。リハも終わったし、勝手に飯食ってきていいって言われたのに。あ、じゃあ俺が言ったんだよ、飯食ってきていいよって、マネージャー権限で。え、何してんの。こそこそビルの跡なんかつけて。ストーカーじゃん。嫌な予感したんだよね。あ、ビルのやつ、控え室の前に泊まったんだぞ。誰の部屋だ。俺の部屋じゃない。あ、ノックしてんだこれ。はーい、今出まーす。出なくていい、やめろ、引っ込め。あ、B 君どうしたの。 B 君から離れな、あんた。さっきはすぐリハが始まってあまり話せなかったから。あ、やばい。あー、 いい声は承知なんだけどさ、普段よりめっちゃ低くても、え、これ地声の声なのかな。もう少しだけあなたと話がしたくて。なんかもうしんどくなってきた喉が渇かない。ほう、おいしいリンゴジュースを差し入れに来たの。は、私の最近のお気に入りなんだけど。はい、エペル、エペルのやん。めっちゃエペルのってリンゴしちゃったりよ。毒入れたのかな。だって、お前、後輩の、お前。あ、それこないだマジカメにアップしてたやつだよね。エペルが黙ってないんじゃないか。飲んでみたかったんだ。本当嬉しい、ありがとう。さあどうぞ召し上がれ。わあ、めっちゃ白雪姫だな。なんかあの扉の前でさ、しかも召し上がれっつってんのもがっつり白雪姫だもんね。いただきます。あ、やめとけ、カプリ。え、あ、あ、ネージ君、他にこぼれたジュースがまた動き出した。ジュース動くって何。それはスライムじゃん。どんどん床に広がっていくんだぞ。状況説明ありがとう。すなすな、床をどんどん溶かしながら広がっていくんだぞ。状況説明ありがとう。そうよ、そうだわ。私以外の人がみんな醜く歪んで溶けてしまえば。いや、なんかそういう事件あったからやめろ。私は世界一美しいわよね。そうだけど、まあ、やっちゃった。苦しみは長く続かないわ。もうすぐ息が止まる。なんか装飾すごいことになってるけど、よくあのイービルクイーンの少ないモチーフからこれできたな、すごいな。ちょっと見ちゃうわ。血も凍りついて、うん、もう二度と目覚めることはない。あとその頭のクジャクの羽、何だ、戦うんか。草、水、火、ひときか、うん、ひときか。いやー迷うけど、エペル使ったことないからエペルで行こう。まあそうだな、レオンの方がいいかな。そっ、バディ1個しかねえんだけど、ありえねえ。
まあいいや。バディ一個って。そしてコロシアムの外で待機する客を楽しませるために、うん、歌え踊れ。カリムじゃん。はい、ご主人様。どっかの誰かさんたちが蜂の巣をつくような真似をして最悪の事態を招くんじゃないかってな。うん、ついたかもしれん。なんだよその言い方。だって放っておけないだろ。それが善意であれ悪意であれ、結果として蜂の巣は落とされた。この言い回しはどっから思いついたの？あとはどう始末をつけるかだけだ。うん、でも助かった。ありがとな、ジャミル。うん、なんかまあ4章見た後だとなんか結果的に距離は縮まってるって言い方していいのか分かんないけど、縮まってんのかな。黙っていればネージュ一人の犠牲で済んだかもしれないのに。余計なことを。殺してもいいみたいな。マーベラスだジャミル君。君の鋭い瞳はガリム君のどんな小さな違和感すら見逃さない。従者の枠を超えた深い絆、うん、実にボーテ。100点。やめてください。そんなんじゃなく、ただの経験の蓄積です。うん、だいたいなんだこのままじゃ、せっかくイメージを回復させようとした俺の計画が台無しになるだろうが。やっぱお前はジャファーだよ。あ、ご飯食えなかったんだ。あの霧、触っただけで肌が焼けるように痛くなってとても突っ切れなかった。なんで突っ切ろうとしたんだ。あれ何なんですか。あれ毒。一体何をおごっちゃんだ。もう多分来るから、そのうちあの先輩が。見ててみ。ロアドゥポアゾンがオーバーブロッドしてしまった。えびっくりでしょ。我らもみんなびっくり。詳しい説明は後だ。来るぞ。ほら来るから見ててみ。ほら、ああもう白雪姫やるときみたいな雷になったね。ほらほらほら、どうやって飛んでんだか分かんないけどさ。逃がさないわ。私の醜い姿を見た者は誰一人生かしておくもんですか。割と綺麗だけどね。あ小林幸子みたいな。今は総合文化祭、力のある魔法師がこの学校に集まっている。これだけの異常事態に誰も気づかないわけがないだ、うん、だが救援があの毒斬りを突破してきてくれるまでは俺たちだけで持ちこたえる必要がある。え、その優秀な魔導士なのに毒斬りも突破できないなんて。腹をくくるしかなさそうだな。あ、ほんと。ああ、それにもし助けが来るまでに魔力が尽きればビルの命が危ない。早く正気に戻してやらなきゃ。よっしゃ、みんなで殴ろう。今日は今日こそ絶対に負けられない。せやな。ビル、その痛みの檻から今君を解き放とう。秘密兵器の…いや、ちょっと待って待って、デバフでやべえな、おい。なん…え、ちょっと待って、何これ。アタック低下2個かけられてる。回復効果がゼロになる呪い。うぜえな、呪いあんだ。相手から受ける攻撃能力が増加。うわ、火だめ。火だめ、呪い、アタックダウン。アタックダウンが2個ついてんな。なるほど。ギリいけ。よし、はあ、おせっかいなジャガイモども。めっちゃ怒るやん、ジャガイモに。こうなったらお前たちもろとも道連れにしてやる。ごめんね、なんかかっこいいとこ、かっこいいこと言ってるとこ申し訳ないんだけどさ、あの後ろのステージを見てさ、多分あのマジフト部と陸上部はさ、すごい怒ると思うんだ。レオナとかガチギレだと思うよ、お前。ウェビル何してんだお前っつって。ガチギレ案件だよ、これ。俺たちがやったやつ、お前壊しんじゃねえ、ビルちょっと来いっつって。私に命令しないで、レオナって。あ、そういう伏線だったんだ。俺は、頭を使って考えるのが苦手だ。へぇ。何でも繰り返し叩き込まないと、理解できない。うん、でも、何十回何百回叩き込まれればものにできる。うん、なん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 
デュース君がまとう魔力が膨れ上がっていく。おは？まさか。なんですって、どこにそんな魔力を残して。俺の魔力じゃない、シェーンハイタ先輩、あんたが俺に叩き込んだ魔力だ。ん？そしてこれが、うん、今の俺にしかないパワー。落とし前をつけてもらう。はぁ、食いしばれ。おベッドザリミット、しっぺ返し。でもビルは特別美しくて素敵な男の子だからかもしれないね。もうこの頃から美人だったの？ヴィランは物語をドラマティックに彩るためになくてはならない特別な存在、うん、時に主役よりこだわってキャスティングされることもある。だから胸を張って演じなさい。うん、なんかいいお父さんじゃん。うん、分かってる、ダッド。ダッド、え、なんダッド呼びしてんだね。個性がそう。お、でも、うん、ヴィランはいつも、うん、最後まで舞台に立っていられない。うん、役目を終えたらあとは物陰でハッピーエンドを眺めているだけなんかな。私は誰より長く舞台に立っていたいの。うん、あ、見ろよあいつ、昨日のテレビドラマで主人公をいじめてたやつだ。よくあんな意地悪できるよな。性格悪すぎるだろう。おめえらの性格の方が悪いだろう。近くで見るとなよなよしてて弱ちそう。俺たちで主人公の敵を取ってやろうぜ。おお、なんだお前、やんのかこれお前。こらチャックか。戦って一人をいじめてんじゃねえ。うわあ、お前この頃からかっこいいんだな。うわ、そうか、あ、そっか、よかったね、なんか、そっか、でもビルさんは別に一人じゃなかったんだね、なんかもう、ありがとうジャック、俺もう本当なんかもう、いやもう、ああ、うわ、ジャックだ、逃げろ、この頃からそんな恐れられてたの？あ、でもビルはな、うん。いろいろ整いすぎているというか、浮世離れして綺麗だろ。綺麗だからいいじゃないかよ。視聴者に親しみを感じさせる普通のティーンを演じるにはビルは特別すぎる。リアリティがない彼には一生主役だけは難しいんじゃないか。なんでそんなこと言うな、やってみなきゃ分かんねえだろ。まだ年相応に見られないってことね。なるほど。私、うん、美しくなるためなら何だってする、うん、きついトレーニング、面倒なトリートメントも美しくなるためならちっとも辛くない。トリートメント面倒だって思うぐらいだったけどってこと、まあ、なんかもう、なんかもうベルさん俺どういう感情でいればいいの？どうしていつも選ばれるのは私じゃない。なんか努力が実らないっていうか、なんていうかも、私はただ最後まで舞台に立っていたいだけなのに。うん、ああほらもうこんなん見せてみ、お前レオナとガチギレするぞお前。ねえジュリバンシェも今頃七人のドワーフとのんきに踊っているんじゃありませんか。うん、歌って踊ってる。なんか なんだっけ、ハイホーじゃなくて忘れちゃった。やや苦しいがレッスンに熱が入りすぎてメンバーで喧嘩をしただけということで。ん？ということで何？え？ということで何？あんたたち。え？ちょ、おいおい、処理できない。え？
熱が入りすぎてメンバーで喧嘩してこんなになるかね。それ聞いたレオナどういう気持ちだと思う。ふざけじゃねえぞって怒鳴り込みに来るからね、やめた方がいい。いや、きつすぎるだろ。捨て身というか、体めっちゃ酷使するタイプだね、それ。なんじゃそりゃ、喧嘩のお礼参りかよ。あ、今絶対うまいこと、俺今うまいこと言ったぜって思ってる。これが僕のユニーク魔法。今ま呪文しっぺ返しって言ってたよ。僕呪文唱えてたか。うん、必死すぎて覚えてね。しっぺ返し後で教えてくれ監督生。だからしっぺ返しだよ。英語の方なんだっけ、なんかベッドインザサンピみたいな。最低さんです。監督生、あの人を角太郎呼ばわりするなんて命知らずにも程があんでしょ。なんでだよ、我神様ぞ。おめえ、あの人が代打が知らねえのが。角太郎だって、好きに呼べっつったからね。言っただろう、僕の名前を知れば背筋に霜が降りる心地がするだろうとな。あんましないな。どっちかって言ったら俺今腰めっちゃ痛いな。言い返さないと。どうした、さあ話してみせろ、人の子らよ。いやね、なんかバーンなってね、ガーンなって、ほんでそしたらなんかビルがバーンってなって、バーンバーンバーンってなってさ、なんかドガーンってなったわけよ。話しちゃうの、実はね。だからガーンってバーンって、ほんでバーンって。なるほど。そんなことがあったのか。そう、理解力高くて助かるわ。しかし、重力に逆らっている石が。なんだ、全身の毛がゾワゾワするんだぞ。もう全部じゃん。なんてプレッシャーだ。あ、ピーピー減らされちゃうね。プレッシャーはピーピー減らされちゃうから。から文化祭本番のわけなんだけど、まあ、俺の予想って成功して終わるんじゃないかなって思う。俺はね、俺はそう、なあ、だって。ね、あんだけ練習したんだから、ね、こっから避難して、この辺で今何みんな踊ってんの、何してんの。